知り合いのシンガーソングライターに関島秀樹っていう方がいるんです。この方は熊本の出身なんですけどね、やっぱり僕らと同じぐらいの年代であちこちでライブやってます。結構ファンもついてたくさん人来られてる。でも知らないでしょ、関島秀樹って知ってるかな。中にはね、マニアックな人が知ってる知ってるっていう方あるんですけどね、その方が生きたらよかっていう歌を歌ってるんです。生きてるだけでええやないか、生きてるからええやないか、生きたらよか。これは田舎のお母ちゃんがね、お母ちゃんとお父ちゃんがね、あいつ東京行ってしもてな、一個もふるさと帰ってこいけど、他の家の子はな、所帯持って頑張っとんのに何しょんやろな、それでも生きてるだけまた楽しかって言うてるんですよ。でお母ちゃんもな、お父ちゃんも帰ってきてね、一緒住みたい思うけど、志を持って東京出た限りはお前男やったら頑張るんかいって言うてるんですよね。ほんで関島さんももうそろそろ田舎へ帰りたいなと思っても、やっぱり帰る勇気ってないんですよ。そのサスケじゃないけど、ジロリンは帰れてよかったよなってつくづく言った時に、そんなもんなのかなって、東京っていいとか、まあ僕もしんどかったですけどね、それを聞いてたバッテン荒川っていう方がおられましたね。バッテン荒川、熊本の方なんですけど、それはええことやなって言って、その方は帰らんちゃよかっていう題名に変えてレコーディングされて、うっとっとれて、めちゃめちゃ人の心を積んで、それをたまたま聞いてた島津亜矢さんが、私もカバーさせてって言って帰らんちゃよかっていうのを歌っておられます。でもその作った人が関島秀樹やっていう方は誰も知らないんですよね。でもまあそんなもんなんですよ。だからそういうふうに才能があって頑張って一番になって知っても、なかなかしんどい生活をしている人がいっぱいいます。ジロリンダースの曲です。帰らんちゃよか、聴いてください。そりゃ時々俺たちも寂しか夜は過ごすコツもあるばってん、二人きりの暮らしも名残なんて、これが当たり前のコツ思うよ。どこかの誰彼が結婚したとか、可愛いか孫の出来たて聞くとも慣れた、贅沢は言うたらきりんなが、元気でおるだけ幸せと思わんなら、それでどうかいうまく生きよっとかい、自分のやりたかコツは少しはしようとかい、失敗せんでよか、失敗せんでよか、結構二人で喧嘩はしながら暮らし続けん、帰らんちゃよか、帰らんちゃよか、母さんもお前の靴は分かっとるけん、そりゃ時々帰ってきたり、ちょこちょこ電話がかけてくるとは嬉しかよ。それにしたって近頃優しゅうなったね、何か弱気になっとくとじゃなかつかい、田舎があるけんダメなら戻るけん、逃げ道にしとるだけ親のためとか年のせいとか、そぎゃんコツは言い訳にすんなよ、それで都会都会は楽しかった、
今頃後悔しとったがなかずかい心配せんでよか心配せんでよか